だと思ってんな。ね、箸壊れてもいいとまた作ってよ、壊れても。大丈夫。簡単には壊れる。これ？違う。燃えてほしくない。これ？燃えないやつ。へへ。焦げちゃうところだよ。あったかくなってきた。チーってなってる。カランコロン。カランコロンってなってる。もう。ああ、もう。よし、これで大丈夫。やめて。ちょっと向こうでしょ。そしたらこれの音が、あ、これの音が今度はなくなっちゃうわ。なんか置くものとかないと？置くもの。そしたらこの音がなくなっちゃう。屋根の上にカラスがいる。なんか声です。おーい。逃げてた。何加えてんの？柿じゃない？柿。渋い。おーい。おーい。渋いって言ってんの。おーい。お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 い。いくよ、削ったら火出るでしょ。出ないでしょ。それは。それ出ないですよ。これにほら燃えるやつを塗ってね、こした燃える。いや、それもうまいな。うわっ、こうやってほら、この中に入ってるやつをね、ここにブシャーってかけてからね、そしたらね、それでこれをこすったらね、燃える？燃えない。どうやって燃えると？ああ、箸がまたもう黒焦げになるじゃないか。まあいっか。まあいいや、黒焦げになってじいちゃんたちに見せよう。足をここだけになってきてる。そうだ、こいつをこれやるといいよ。ああ、また真っ黒になってきたじゃないかな。いいよ、あったけえの。カメラに回ってます。回ってますよ。もう燃えちゃったじゃない。